近海町は長崎県の西園木半島にあった町、西園木郡に属していた。2006年1月4日に長崎市に編入され自治体としては消滅した。本校では現在の長崎市の一地区としての近海についても記述する。近海地区の人口は12,313人、西園木半島の東部に位置する。町の西部は 標高561メートルの長浦岳や飯森山などが連なり、町全体が東向きのなだらかな斜面となっている。斜面には、商用樹林や杉、檜林、みかん畑などが広がる。海岸は大村湾に面し、リアス式海岸で複雑に入り組んでいる。町の北部には、音半島が南に伸びており、半島に挟まれた形上湾は、波が穏やかである。 海岸沿いにはわずかながら平地があり、タヤやドウ畑、ビニールハウスなどが多い。国道206号もこの平地を南北に走る。1960年代には、町の南部に近海ニュータウンが造成され、1980年代後半からは、海岸の半島部に、相次いで3つのゴルフ場が作られた。近海町時代は佐藤行政区域とし、大技は設置しなかった。 2006年の長崎市編入と同時に佐藤廃して町名設置を実施し、旧来の号を町に置き換えそのまま町名となった。一部は町名の先頭に近海を付したが各町の住民の意思によって近海の有無を決めたため町によってばらつきがある。最寄りインターチェンジはカビラ有料道路イデインターチェンジもしくは西九州自動車道佐世保島インターチェンジ。 佐世保ん川内インターチェンジ農業が中心で、みかん、スイカ、ぶどう、いちご、アスパラガスなどの栽培が行われている。また、大村湾ではナマコ、カキなどが漁獲され、新珠養殖も行われている。国道沿いにはこれらの生産者直売所が多い。ありがとうございます。